ポイントになってくると思うんですけど、そのこの前たまたまね、追加工でゴムの追加工があったと思うんですけど、ゴムと樹脂に対しては特にそうなんですけど、指示書があった通りのように加工ができていないのがほとんどです。そこをうまくついてもらうと、うちとしての業態としてはいい方に膨れていくので、要は値段でやったら確実に負けます。で、納期の方もやっていこうとすると特急とか言って、あと多分裏特急とかもあるような気がするので、例えばその分野に行ったらね、僕らの方にはないですよ。僕らの方では出てこないけど、クローズの大型案件に対してのやつは多分あると思うので、そういったところに対して競争しようと思っても勝てません。ネームバリューで勝てません。ブランディングで勝てません。値段で勝てません。勝てないところで競争するのではなくて、勝てる要素のところで戦っていく。ここを重点として置いていただきたい。